なんかすげえ暴れてるよ、あの子。誰？じゃあ、ゆっくり車の中に入ろう。なんかあったらいかんけん、回復しとこっか。まあ、なんとも戦ってないけん、大丈夫かな。広くて立派なところずらね。それでは皆さん、こちらのジオラマをご覧ください。受付の人もなんかイルカっぽかった。このオフィスを空から見ると、ちょうどこのような形になっており、他に類を見ない斬新なデザインとなっています。この未来っぽい感じ、さすがはゆっくり車さんぞら。ありがとうございます。では、奥の扉を通りまして、中庭へと向かいましょう。コマさんとコマジロは一緒に、お、こいつは、社員方だの。何回見ても斬新なデザインだ。こんな素敵な場所で働けるなんて、僕は幸せ者だね。二人も行かないの？もんげー立派な建物ずらね。お母ちゃんにも見せてやりたいずら。ねえ、招待してあげられたらよかったけど。この建物の斬新なデザイン。やっぱりヨップル社さんは、ヨップル社さんはもんげーずら。私いつもさ、もんげーの意味がよくわからんねやけど、すげーってことなんかな。お。マイニャンパーツ、よそ行き肉体を手に入れた。とか、そういえばさ、マイニャン全然何にもやってないんやけど、チラッとやっといてみようか。チラッと。マイニャン、あ、あったあった。共通になったんやね。まだまっさらやけん、私の。まだまっさらにゃんやけん。ニャンクリエイト。すげえ、かわいい。あ、電気の形が、猫耳や、姿。横耳で、模様なしで、模様あった方が可愛いんかな？お花。いや、模様なしで。で、目は、目は普通かな？で、体が、この、靴下ボディ。そして尻尾は、色付き尻尾で、これがキュートなリボン。決定。そして、変更した姿に決定します。よろしいですか？ほい。色。あ、それぞれ変えれるんやね。全体をまとめて、頭。いや、でも全体まとめての方がいいんじゃない？ん？姿さ、もっとなんかいろんなのなかったっけ？気のせいかな。まだそんなに手に入ってないってことか。じゃあまた手に入ったらいろいろと付け足していこう。スキル技セット。まあ、見た目だけで今回は。よし。ほい、それじゃあ。おー、なんかいっぱいおる、いっぱいおる。ん？こいつなんか見たことないわ。あら、気をつけているネクタイとても素敵ですね。うん、人間とあんま変わらん感じなんやね、そういうの。この奥の扉を通り、中庭へ向かってください。オッケー。こちらが中庭です。自然がいっぱいで、とっても気持ちよさそうね。ありがとうございます。自然に触れてほっと一息つけるため。うちの社員たちにとって、ここは大事なリラックス空間なんです。そうなんだ。なんで無言だったの？スピーディー。あなたが今何を考えているか当ててあげるわ。自慢の超スピードで思いっきりここを走り回ってみたいなーでしょ？残念だけど外れだよ。正解は、あと5周ぐらい走り回ってみたいなーでした。え、もうすでに走り回っとったん？だってもうすでにヨップル社の周りを10周ぐらい走ってきちゃったからね。マジっすか？いつの間に？やれやれ、呆れた。では、この通路をまっすぐ進み、そのまま社長室へと向かいましょう。おお、社長に会うんか。え、社長室？それってもしかして、現社長のマーク・シャッチーバーグとお会いできるってことですか？ええ、もちろんです。では、社長室へ参りましょう。ゴーゴー。いいね、なんかこの秋って感じ、すごい素敵なんやけど。みんなも楽しみよる？おお。なんかすごいな、緑と赤がくっきりしとるね、分かれとる。
こちらが社長室です。広くておしゃれさんずらね。おしゃれさんって。おお、なんか急に素早くなった。あのロボットは空中に置いとんかな。見とんか。いや、みんな、よく来てくれたね。こちらが我が社の社長、マーク・シャッチーバーグです。感激ずら。まさか社長さんに会えたなんて。そんなの当然さ。君たちは大事なお客様だからね。やあ、君がケータか。その妖怪ウォッチ、とってもクールだね。ありがとうございます。これが例のドリームか。商品化せんかったやつよね。社長、そろそろ次の会議のお時間では。そうだった。ありがとう、ヨップくん。さすが我が社の開発した最新型コミュニケーションロボットだ。どういたしまして。じゃあみんな、僕はこれで失礼するよ。工場見学、楽しんでいってくれ。まあ社長忙しいけんね、そんなゆっくりはしてられんか。それでは皆さん、これから工場見学へ向かいますので、一度エントランスにお戻りください。おお、ついに妖怪ウォッチ工場の裏側をウォッチできるのですね。楽しみだに。イエーイ。ヨップル社のエントランスに戻ろう。ん、なんかめっちゃ見よるけど。落ち着かんな。我が輩はやはり和風の部屋でないと。でも周りの景色的には洋風じゃねえわ。和風な感じするんやけどな。こっちの方が落ち着くかな。なに、誰？そろーり。今日こそはお目当てのものを頂戴するでござる。何ですか、この見るからに怪しい連中は。皆さんご覧ください。この通り、有名人である社長はいつも命を狙われているのです。ニコニコじゃないんだけど。そんなことをわざわざ解説している場合か。やれやれ。人気者は辛いね。シャッチーバーグも大変だ。何？でも、彼らにとっては最悪のタイミングだったみたい。よりによってこの私たちがいる時に来ちゃうなんてね。同感だ。君とは気が合いそうで嬉しいよ。あら、それはよかった。私はそうは思わない、そうは思わないけどね。おやおや、釣れないね。見学の邪魔は許さん。すぐに決着をつけてやる。ああ、賛成だ。超スピードで終わらせよう。2秒。ケイタ君、こちらも負けてはいられません。皆さんと一緒に戦いましょう。これはケイタの方になるんかな。あ、そっか、セットしてるのはケイタの方って言ったね。バトルスタート。おいし。じゃあちょっとブラスターで。妖怪ブラスター、メダルセット。ブリッジ。さあ来い。あー、全然はい、いかんな。ね。なんかこれちょっと減っとるよ。ね、結構減っとるよね、あれ。いっけい。あー、すべてはいけんか。あー、フィニッシュ。そう。よし、必殺技。回せ回せい。あれ、一匹やっつけた？やったね。真ん中のやつやっつけれたやん。何あの人玉。ちょ待って、あれ狙いたいんやけど。ちょ、あれ狙いたいんやけど、やっつけてしまいそう。くっそー、やっつけた。勝利。あの人玉何も関係なかったんかな。2秒は無理やったけど、結構なスピードやったね。ぬー、邪魔が入った。今日のところはこれで退散するでござる。あと少しでシャッチーバーグのサインをもらえたものを、え？書いてあげなよ、サイン。命じゃないじゃん、狙ってたの。もしかして今の連中が狙っていたのは社長の命じゃなくて、社長のサインだったに？それってただのファンなのでは？そうみたいだね。書いてあげてよかったんじゃないかな。切り札はハートのエース。こう、向こうもなんか、頑張りよるね。へえ、USA の妖怪もなかなかやるじゃないか。だが我らとて。かっこいいね。
ビとオロチはもう見た目がかっこいいよね。USA よ。これが我々。日本に生きる妖怪の実力だ。ジャポンの妖怪ってとってもクールなのね。なぜ一人だけ。モンゲー。モンゲー怖かったじゃら。コマさん、ずっと隠れてたね。皆さん上手上手上手って。では地下工場へ向かうため一旦エントランスに戻りましょう。よっぷる社のエントランスに戻ろう。みんな仲良くしてね。ずらずら、いよいよ妖怪ウォッチ工場の見学に行くぞらね。楽しみぞら。社員目当てにあんなにたくさん来るって社長さんは人気者ぞらね。ねえ、すごいね。書いてあげたらいいのに。忙しいのはわかるけどもさ。んで、エントランス、あっこ。お、いたいた。ではこれから、秘密のウォッチ工場へと向かいます。秘密のウォッチ工場？ときめくフレーズですね。なんだか、ミーもちょっとドキドキしてきただに。それでは、こちらのエレベーターに乗って、下のフロアへと移動しましょう。あれはエレベーターなんか。なんかさっきまでは扉やったけど。おー。パッともあるやん。では、まずは妖怪ウォッチの歴史を見ていきましょう。おー、すげえ、一個一個。こちらは妖怪ウォッチゼロ式。一番最初に開発された妖怪ウォッチです。おー、なんか渋い。古き良き時代の香りがプンプンしますなぁ。そして、こちらの白いタイプは初代妖怪ウォッチです。いやー、これは懐かしい。私が最初にケイタ君にお渡しした思い出の品ですね。ちなみに、その隣にあるのは女の子向けバージョンとなります。首から下げるタイプもあったんだ。なんか魔法少女チックで可愛いかも。首から下げるんや、女の子は。もしふみちゃんがあれをつけたら、きっと似合うだろうなー。デレデレすんなし。変態じゃねえか。ケイタくん何ニヤニヤしてんですか。ふみちゃん全然出てこみね。なんでもないよ。なんか最初のさ、ケイタが旅立つ時に見送った時ぐらいしか出てきてないよね。次にこちらが妖怪ウォッチ U プロトタイプです。今皆さんがお持ちになっている妖怪ウォッチ U の試作品ですね。すごいかも。このプロトタイプでいろんなテストをして得られたデータのおかげで僕たちの妖怪ウォッチ U は完成したくまね。あ、ちなみに妖怪ウォッチ U の U が意味するのは何ジョアーって。なんかすげえ暴れてるよあの子。誰？どうしたの？でっかいサメさんずらー。妖怪これも。彼の名前はワイシャーク。我が社で開発されたサメ型ロボットです。ロボットなんや。今はおとなしくしていますが、暴れだすとひとたまりもありません。おとなしくないよ、今。おっかねえずら。そこぶち破ってくるんやないん、大丈夫？この流れはもしかして、後で暴れだすパターンでは。フラグが立っとるね。ミーもそう思ったらに。ネタバレすると、なんと彼はあのドリルで、この後とんでもないものをぶち破れるにな。ダメじゃん。とんでもないものってここ以外に何ぶち破るの。ではこれからミーティングルームへ向かい、皆さんに企画会議を見学してもらいます。企画会議も見せてくれる？マジで？企画会議って？妖怪ウォッチの開発スタッフたちが会議するところをご覧いただくのです。おお、それはとってもレアな体験だに。もしかしたらまだ発売されていない新製品のことを聞けるかもしれませんね。だって企画会議だもの。ケイタくん、行ってみましょう。いいね、ワクワクするね。ミーティングルームを見学しよう。めっちゃミオリアン、気に入った。あー、お魚がいっぱい。なんだか水族館に来たみたいね。寿司が好きって言ったけん、魚も好きなんかな。めっちゃ走り回りよりやん、邪魔よ、君。なんか走ってないと落ち着かなくてさ。見てるこっちが落ち着かないわ。お、またなんか二人で揉めよる？大丈夫？あのワイシャークのうんちく聞きたいくま？またなんか言いよる。ネタバレするとあのワイシャークはこの後なんと、二人とも話したくて話したくてしょうがないんやね。
お、ここがミーティングルームか。こちらはミーティングルームでございます。あ、ミーティングルームです。ここでは次世代の妖怪ウォッチの企画、つまり次にどんな妖怪ウォッチを開発していくか話し合っています。なんですって？それじゃあ今まさにここで話し合われていることが次の妖怪ウォッチに関するとっても重要な秘密ってわけですか？なんか半分さ、クジラとかなんかシャチとかそういう感じで、半分なんか骸骨みたいじゃない？すごいだに。もしかするととんでもない情報が聞けたりするだに。全員クジラ系かと思ったら違うんやね。そうかもしれないし、そうじゃないかもですね。ネタバレ。ちなみに次の妖怪、ちなみに次の妖怪ウォッチのネタバレをすると、あ、ネタバレリーナさん、ネタバレは困ります。ほらほら、困らしちゃダメよ。ちょっと待つクマ、そのネタバレよりもためになるうんちくを知っているクマ。あ、うんちくもちょっとネタバレするとなんと、うんちく最高。ほら、なぜこの二人を呼んだんだ。え、怖い怖い、ヨップくん怖い。ヨップくん、あなたもしかして今チッて舌打ちを。え、何のことですか。さあ、この調子で楽しくミーティングルームを見学しましょう。ヨップくん怖い。ミーティングルームを見学しよう。知ってるクマ？あの武器を持っている連中の社長は。何あの武器って。なんか向こう側気合が入ってるな。平和に終わるといいんだけど。あ、他の会社となんか打ち合わせしよるってこと？今日のミーティングはどうも荒れそうだな。じゃあ、よっぽど社員はこういう系統なんやね、みんな。ゆっくり見学していってね。何か起こりそうな予感？そうそう、実はあのよっぽくんのネタバレもあるリーナ。それが一番聞きたいかも。ふ、ね。ビジネスの現場は常に戦場なんだ。エル社やってエル社。他社とのミーティングは戦争。相手を倒すつもりで臨まないと。平和に行きましょうよ。ビジネスとは戦いそのもの。勝たなくては意味がないのだ。エリート社員って書いてるし。それでは皆さん、秘密のミーティングを見学しましょう。それはもはや秘密ではないぞ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。